どうした？どうした？何がおかしい？親バカならぬインコバカ。あとやらなくてはならないことが2つもある。もう寝たね。爆睡や。爆睡ではないよ、すぐ起きるもん。すぐ起きる。ちょっとね、ちょっと揺らしてん、はい起きた。ちょっと揺らしてん、すぐ起きるよ、はい起きた。じゃあね。可愛くてしょうがないですか。ねえ。それやめて、揺らすな。空が起きない。遊びたい。眠たいがしょうがないよ、空が。ねえ、寝たい方がね。そらねえ、起きるやろ、そこへ寝たら。ポッていかん？うん、行くそうだけどいかんよ。ちゃんとしっかり。そんな痛い？いや、全然痛ない。逆に気持ちいいぐらい。思いっきりピッて引っ張ったら痛いっけ。そうなの。それで怪我したもん。あ、それはあんまりやっちゃいけんよ。父さんが言っとけよ。あ、そうなの。ここに泊まった時にポッと外す、それ痛い痛いってなったんよ。どうしてくれるの？チュッチュしてあげて。気持ち悪い。かわいいね。寝れんね。生まれを最近ね。ピクってしたね今。そう。